あ、いいですか。これしゃべのホイル焼き食べてください。一回もう一本食べていいですか。あれだわ、古田さんとこだけ逆光で映んないな。ですか。長井さん美味しいですか。もっと美味しい美味しい言ってですね。デジカメの部長さんがいますよ。